ヒーハー。はい、始まりました。ゲオで予約しといたやつを開けていきたいと思います。今日は買ってきました。ツーボックス買いましたね。はい、宝くじのお金はね、ちょっと別なもの使ったんで、これではないんですけど。え？はい、これはちょっと前々からって書いてあるけど、この間出ちゃいましたね。でもなんかまだ種類あるのかな、バルドラゴン以外に。まあ、一応ツーボックス開封して今日終わりたいと思います。はい、では1パック目ですね。ティガリオン改善ソードバスター。まあ、昨日も開けてるんで同じカードは出ると思います。10パック昨日開けたんでね。はい、ラディス・タイラントの必殺を、チェレックス再録されたんだ。はい、月影アンドビアキュアの必殺モンスターですね。はい、まあトリプル D のね、レアの仕様が結構豪華に、正月が究極レアみたいになっちゃった。結構レアリティが豪華になったような気がしますね。ジェット一式。はい、エリゴスさ、よくいいっすね。持ってない人にはすごいいいカード。まあ、立ちレアで前まで手に入りにくかったんで、エリゴスは。ここでマジックワールドは作りやすくなったと思いますね。お、白竜の盾、これは嬉しい。これも再録されたんだ。まあ、ぶっちゃけ白竜の盾もなかなか手に入れにくいので、青竜、白竜、特に白竜はサイバーニングのみなんで、確か、まあ、デッキとかについてきた確率ありますけど、エメラルシチから、まあ明らかに青竜の盾より入手困難ですからね。白竜の方がサイバーニングを買ってる人ばかりじゃないんで、カウンターでこのカードを破壊してライフ2で相手の場のアイテム1枚破壊。はい、シルエット女王の必殺モンスターですね。これ結構強いですね。シルエットデッキ作ってる人はマジで使えるんじゃないですかね。これ買っといてもいいってことですね。あ、コマンデュール・ファーネの必殺です。神代騎士団を含むカードの、含むモンスターすべての攻撃力プラス2000、防御力プラス2000、打撃力プラス1、さらに移動を与える。結構強いっすね。コマンデュール・ファーネは確か、なんだっけ、第3弾の、忘れました、3弾ぐらいのカードでしたね。ドドド大冒険だったか忘れましたけど、そこら辺のカードに、いや、超勝ちだったと思いました。違ってたらすいません。あ、メアリースーガチリアで復活したんですね。メアリースーすごい、なんかガチリアの輝き方と合ってますね。前のメアリースーしか知らないんで、よりメアリースーっぽくなった。あ、2枚目ですね、シバルツ。まあこれ結構重くもなく軽くもなくいい効果です。重くもなく軽くもなく、使い勝手が悪すぎず良すぎず。ドラゴンシード、白竜の盾。15パック開けたんですけど、ブレイクウィングイモータルフェニックス、はい、
っこいいな。必殺攻撃力と防御低いです。はい、14パック目。バディレア今回必ず1枚入ってるんじゃないのかな。あ、ダンシングマジシャン哲也がノーマル版で復活しました。これ前まで確かガチレアでしたね。これもドドド大冒険のカード。なんかドドド大冒険多いな。はい、アルティメットバディ。これがドラムじゃなくなっちゃったんですよね。バルになっちゃいましたね。はい、デビルスティグマと。昨日10パックでバディレア当てたのってすごかったんですね。このエクストラブースターで当たりませんでしたよ、俺。まあ結構いいカード、このぐらい当たりましたね。はい。まあ次、2ボックス目開封するんで、まあよろしくお願いします。はい、じゃあご視聴ありがとうございました。ておい！